ネイビーキャットは、プレミアムサフトサイバーテックリミテッドが提供する、グラフィカルデータベース管理、開発ソフトウェアである。マスクルと、オラクル、SQLite、ポストグレスクル、マイクロソフト SQL サーバー、マリアドブ、モンゴドブに対応し、ローカル、リモートの複数のデータベースに同時に接続可能。エクスプローラのような GUI、グラフィカルユーザーインターフェースを採用し、 その機能やデザインはデータベースの開発者や管理者、プログラマー、様々な業界や企業など様々な支持者のニーズを満たすように設計されている。ネイビーキャットの初期バージョンは2001年にマスクル設定の管理の簡素化を主要目的として開発された。ネイビーキャット4マスクルは2008年香港 ICT アワー r s 2008のベスト。 ビジネスプロダクト部門の金賞、ゴールドアワードと、ベストビジネス大賞、グランドアワード、そして年間大賞、アワードオブザイヤーを受賞。ネイビーキャットプレミアムは、2016年、ドタリーダーズ、チョイスアワーズ、最優秀データベース管理ソリューションを受賞。日本では、2003年8月に初めて、ネイビーキャットフォーマスクル、日本語版を発売。 ネイビーキャットは、マイクロソフトウィンドウズ、MacOS、Linux プラットフォームで動作する、クロスプラットフォームツールである。ユーザーは、購入時に、11つの言語から、ソフトウェア用言語を選択することができる、英語、フランス語、スペイン語、日本語、ポーランド語、ドイツ語、ロシア語、ポルトガル語、韓国語、タイアザ中国語、ハンタイアザ中国語。 プレミアムサフト社が一般に最初に提供したネイビーキャットがネイビーキャットフォーマスクルの Windows 版である。正式リリースは2002年3月。続いて MacOS 10と Linux 用の2つのバージョンのネイビーキャットフォーマスクルがそれぞれ2003年の6月と10月にリリース。ネイビーキャットフォーマスクル日本語版は2003年8月に Windows 版が 初めてリリースされた。MacOS 天板は翌年の2004年にリリース。ネイビーキャット4ポストグレスクルは Windows 版が2005年10月に MACOS 天板が2006年6月にリリースされた。Linux 版は3年後の2009年8月にリリース。ネイビーキャット4ポストグレスクル日本語版は2005年12月に Windows 版がリリースされた。 MacOS 天板は2013年10月にリリース。2008年8月にプレミアムサフト社は製品の種類をさらに増やすこととオラクルコミュニティに進出することを決定しネイビーキャット4オラクルの Windows 版と MacOS 天板をリリースした。翌年8月に Linux 版をリリース。ネイビーキャット4オラクルはディレクトリア、テーブルスペース、シノニム。 マテリアライズドビュー、トリガー、シーケンス、タイプなどを含む最新のオラクルオブジェクト機能のほとんどをサポートしている。ネイビーキャット4オラクル日本語版は2009年4月に Windows 版がリリースされた。MacOS 展版は2013年10月にリリース。ネイビーキャット 4SQLite は Windows 版と MacOS 展版が2009年4月に同時に リリースされ2ヶ月後の同年6月にリナックス版が続いてリリース2010年4月にネイビーキャット4 s q エライトの機能がネイビーキャットプレミアムバージョン9に追加されネイビーキャットプレミアムの有用性が拡大ネイビーキャット4 s q エライト日本語版は2010年8月に windows 版がリリースされた 2013年10月にリリース。ネイビーキャットプレミアムは、すでにリリース済みのネイビーキャットの全バージョンを一つにまとめたネイビーキャット統合版で2009年にリリースされた。マスクルやオーラクル、ポストグレスクルを含む種類の異なるデータベースへの同時接続に対応し、種類の異なるデータベース間のデータ転送が可能。ネイビーキャットプレミアムも、Windows と、 Mac OS 10 Linux プラットフォームに対応している。2010年4月にネイビーキャットプレミアムバージョン9がリリースされ、SQLite データベースへの接続機能が追加。さらに、2010年11月に Microsoft SQL Server ーーをサポートし、翌年の1月に SQL Azure にも対応。2014年10月に日本語版。 ネイビーキャット4マリアドブのリリースとともに、ネイビーキャットプレミアムは、マリアドブを含む6つのデータベースに接続することが可能になった。2019年3月により、モンゴドブにも対応。マスクルとオラクル、ポストグレスクル、SQLite、マイクロソフト SQL サーバー、マリアドブ、モンゴドブの7種類のデータベースを同時に管理することが可能になった。 ネイビーキャットプレミアム日本語版は2009年9月に Windows 版がリリースされ、続いて2010年2月に MacOS 展版がリリースされた。ネイビーキャット4 SQL サーバーは2010年11月に Windows 版と MacOS 展版がリリースされ、同時にネイビーキャットプレミアムの対応データベースに SQL サーバーが追加された。 2011年1月に SQL Azure にも対応。ネイビーキャット4 SQL Server ーー日本語版は2011年4月に Windows 版がリリースされた。MacOS 展版は2013年10月にリリース。ネイビーキャット4 m a r i a d b は2013年11月に Windows 版、MacOS 展版、Linux 版が同時にリリースされ、日本語版は 2014年10月にリリース。ネイビーキャット4モンゴドブという製品はノーズキールデータベースに対応する新しい製品である。日本語版は2019年3月に Windows、MacOS および Linux 版が同時にリリースされた。モンゴドブデータベースの管理にネイティブ環境を提供し、マップリデュースグリドフスバケッツなどに対応する。 ネイビーキャットプレミアムはモンゴドブもサポートする。ネイビーキャットエッセンシャルズは2011年11月に公式にリリースされた。ネイビーキャットのエッセンシャルズエディションはネイビーキャットのシンプル版であり、スタンダードエンタープライズエディションで使える次のような様々な機能が使えないフォームビュー、レコードのフィルタリング、ビジュアルクエリービルだ。 データモデリング、データのインポート、エクスポート、バックアップに関するオプションなど。ネイビーキャットエッセンシャルズは商用利用が可能。ネイビーキャットエッセンシャルズの日本語版は2014年10月にリリースされた。ネイビーキャットデータモデラ日本語版は Wind、Windows Mac、MacOS 10, Linux バージョンが2014年9月30日同時にリリースされた。 マスクル、SQL サーバー、オラクル、ポストグレスクル、SQLite データモデルの作成に製品。データベース構造を視覚的に設計することや、リバース、フォワードエンジニアリング、OdoBC データソースからのモデルインポート、SQL ファイルの生成、モデルのファイルへの印刷出力などを実行することが可能。2015年6月に、 マリアドーブデータベースもサポートできるようになり、モデル変換、概念、論理、物理モデルタイプ、ネイビーキャットクラウドなどの機能も追加された。ネイビーキャットフォーマスクル iOS は2014年8月にリリースされた。iOS 向けデータベース管理ツールで、オブジェクトビューアー、デザイナー、クエリービルダー、エディター、ネイビーキャットクラウド、サーバーモニターなどの機能が提供。 ネイビーキャット4ポストグレスクル iOS バージョンは2015年1月にリリースされネイビーキャット4マリアドブ iOS バージョンは2017年9月にリリースネイビーキャットクラウドはクラウドサービスでそれぞれのプラットフォームとデバイスから接続設定やクエリ、モデル、バーチャルグループ情報を同期することが可能接続設定やクエリ、モデルを チーム内で共有しメンバープロジェクトも作成や編集可能。ネイビーキャットクラウドはネイビーキャットの追加機能でデータベース管理にはネイビーキャットのライセンスが必要である。主な機能をオペレーティングシステムによって利用できる機能に違いがある。ネイビーキャットはマスクルからフォークしたドリズルやマリアドブ、アワーデルタ、ペルコナにも対応している。Amazon RDS アマゾンオーロラ、アマゾンレッドシフト、マイクロソフトアズール、オラクルクラウド、グーグルクラウド、アリババクラウド、テンセントクラウド、モンゴドブアトラス、ファーウェイクラウドのようなクラウドデータベースにも対応している。ネイビーキャット、日本語版各バージョンのリリースビア、主な追加機能。製品情報、ネイビーキャットフォーマスクル、パステグリスクル、オラクル、SQLite、SQL サーバー、 マリアドブ、モンゴドブ、プレミアム機能一覧、ネイビーキャットフォーマスクル、パステグリスクル、オラクル、SQLite、SQL サーバー、マリアドブ、モンゴドブ、プレミアムハット、ネイビーキャットフォーマスクルバージョン履歴、ネイビーキャットフォーポストグレスクルバージョン履歴、ネイビーキャットフォーラクルバージョン履歴、ネイビーキャットフォー s q l i t e バージョン履歴、 ネイビーキャット 4SQL サーバーバージョン履歴ネイビーキャット4マリアドブバージョン履歴ネイビーキャット4モンゴドブバージョン履歴ネイビーキャットプレミアムバージョン履歴ネイビーキャットエッセンシャルズ製品情報ネイビーキャットデータモデラ製品情報ネイビーキャット iOS ハットネイビーキャットクラウドありがとうございます